ごい台風で建物が揺れてますね。なんかもう水槽の魚もちょっとびっくりしちゃって、水面が揺れてるの分かりますかね、これほら。こんな建物揺れるぐらいの風ってすごい。多分今が一番台風のピークなんでしょうね。通り過ぎてる最中の。まなんていうか、角の建物なんで、風がね、すごいこう当たる場所ではあるんですけど、今ビニール袋飛んでってますね。やばっ。うちはもうちょっと飲み出したら止まらなくなっちゃって、なんか昼飲みして